世界遺産となり注目される平泉。その周りにも魅力ある場所が多く残っています。今回は平泉周辺の景勝地を紹介します。平泉の西、一関市厳美町を流れる岩井川、その中流にある厳美渓は1927年に国の名勝と天然記念物に指定された渓谷です。岩に開いているのは凹穴と呼ばれるもので、水流が作り上げた穴。渓谷の流れと周囲の自然が相まって美しい景色を生み出しています。平泉の東、一関市東山町にある厳美渓、砂鉄川沿いに続く石灰岩の渓谷で、明治まで世間に知られていない場所でした。東山に生まれた佐藤厳岩は父道丹と共に私財を投じ厳美渓を開拓。1925年、岩手県で初めて国の名勝の指定を受けました。厳美渓からおよそ2キロ離れた場所にある幽玄洞。1980年に発見された鍾乳洞で、壁面の地層は3億5000万年前のものです。多くの鍾乳石や壁に埋もれる化石、地底湖は大地の歴史を物語っています。今回紹介した景勝地は自然美あふれる場所です。歴史色づく平泉とともに訪れてはいかがでしょうか。